サンゴ、おっぱいあげないの？おっぱい欲しいってよ。ちょっとおっぱいあげたら、サンゴ。ご飯残してるよ、サンゴ。おっぱいがいいんだって、サンゴ。おっぱいあげて、サンゴ。少しおっぱいあげて。ちゃんとトイレでおしっこをするようになりました。歯が今日で生後50日、歯が生えてるので時々サンゴは痛いって悲鳴を上げます。やっぱり離乳食よりドッグフードより子供たちはおっぱいがいいみたいですね。なんせ7万超えるから大変です。もう今一度に7万個をカゴに入れて運ぼうと思ったら大変です。重くてもう20キロぐらいになってるんじゃないかな。合計体重 2.5 キロぐらいあるんじゃないかな、この子たち。あ、この子はドッグフードを食べていた子だからお腹いっぱいみたい。